キリト君、今日はね、防具を一着買ったんだ。どんな防具かわかるかな？ヒントはね、夏だよ。え、わからない？嘘だね。キリト君わかってるでしょ。だって目をそらして気のないそぶりをしながらも顔が赤くなってるもん。そう、正解は水着だよ。今年の流行のデザインなんだって。もしかして私の水着姿に興味あるかな？最新の水着を見せてあげるね。期待してね。変な意味じゃないからね。もう男の子なんだから。あの水着、現実では着そうにないくらい冒険してるのは事実だし、もしかしたらキリト君興奮して殺到しちゃうかも。嘘だよ。清潔感のある私らしい健康的な水着です。自分で言うのもおかしいかな。すごく悩んで選んだからきっと似合ってると思うんだ。さらに妄想膨らんじゃう。じゃあ早速出かけよっか。着いたねー。わー、綺麗な海だね。ねえねえ、もっと近くまで行ってみようよ。実はね、日焼けオイルを塗ってほしいの。どうせ焼くなら綺麗に焼きたいもんね。まあ皮がむけたりはさすがにしないけど、だからお願いしてもいいかな？それともキリト君は色白の私の方が好き？よかった。じゃあ頼んだよ。そんな真っ赤で硬直した顔でうなずかれても。大丈夫？背中も塗ってね。背中は自分では塗れないからね。塗るの上手だね。もう、まんべんなくね。くすぐったいよ。もう、くすぐったくしちゃ嫌だよ。塗るの上手だね。もう、手つきはいやらしくしないでね。なんか恥ずかしい。もう、日焼けして水着の跡が残ると面白いよね。眠くなってきちゃったかも。
変な時に撮影するのね。こんな時間がずっと続けばいいのに。楽しかったね。なんか夏を満喫したって感じだよ。今日は誘ってくれてありがとう。夏の海でデートしてみたかったんだ。現実だと時間合わせたり移動したりそう簡単にできないもんね。でもこういうシチュエーションでラストはやっぱり押したかったんだ。着いたねー。わー、綺麗な海だねー。ねえねえ、もっと近くまで行ってみようよ。日差しが海面に照り返って眩しい。なんか夢みたいな景色だね。ほらほら、キリト君も海をちゃんと見て。え？ま、私の水着姿の方が綺麗だって？そんな恥ずかしいよ。もう、でも嬉しいかな。そんなに似合ってる？ありがとう。頑張って選んだから嬉しいよ。実はね、日焼けオイルを塗ってほしいの。どうせ焼くなら綺麗に焼きたいもんね。まあ皮がむけたりはさすがにしないけど、だからお願いしてもいいかな。それともキリト君は色白の私の方が好き？よかった。じゃあ頼んだよ。そんな真っ赤で硬直した顔でうなずかれても。大丈夫？背中も塗ってね。背中は自分では塗れないからね。塗るの上手だね。もう、まんべんなくね。もう、くすぐったくしちゃ嫌だよ。塗るの上手だね。もう、手つきはいやらしくしないでね。なんか恥ずかしい。もう、日焼けして水着の跡が残ると面白いよね。
気持ちよかった。でも楽しかったね。なんか夏を満喫したって感じだよ。今日は誘ってくれてありがとう。夏の海でデートしてみたかったんだ。現実だと時間合わせたり移動したりそう簡単にできないもんね。でもこういうシチュエーションでラストはやっぱり。こうしたかったんだ。